モリャコカメラマンでございます。本日は1件目のお見合わせの撮影が終わりまして、2件目は雨天で延期になってしまいました。その次の撮影までちょっと時間が余りましたので、雨ですが海で体を冷やしたいと思います。出張中はホテルのプールに入るので海パンは車に積んどるはずよかったです。洗濯乱れる。カメラマンはカメラですだけではなく、ネコネコは雨の中でも余裕です。カメラマンとは常に孤独と戦う性質だぞ。男らしいだろ。ということで体を冷やして、次の撮影は大阪で夜からなので、それまでドレトレ市場で食料調達です。ちなみに養殖のタイは天然に比べて黒いのは海水が浅いので日焼けしたためだそうです。では食べて次の撮影に行ってまいります。